はい、こんにちは。こんにちは。これ何撮るんですか？今日ね、インド映画見に来たんですよ。めっちゃ笑われてますよ。うん、そう、今向こうにたくさん人がいるんだけど。こんにちは。こんにちは。どうしましょう。見終わった後。今見終わって、カレーのホットサンド食べて、みんなで食べてるっていう状態です。うん、で、あの、僕たちは友達ができなかったから、二人でね。そう、二人で動画でも撮ろうかって。おっさん何人かいるのにね。おっさん、かわいいおっさんがいるんだけど、あの、出演交渉で NG が出ちゃいまして。まだ間に合うんですね。うまく。まだ間に合うって言われてますよ。ダメよ、プレッシャーかけちゃダメ。おっさんはね、こう補い合いながら生きなきゃいけないから、出てもいいよ、出なくてもいいよっていう感じにしたい。分かった。うん、で出たかったら行ってくれるはず、ジョーから、うん、マーさんもね。マーさんも実はマーさんもいる。マー出ます？おマサですか。マサも行っちゃった。ジョーさんで、ジョーです。はじめまして。こんにちは。こんにちは。かわいいおっさん見つけちゃった。ジョーさんはね、同じ大学だよね。先輩。この3人とも、うん、こっから先輩大なり。大なり。全然違う。誰が一番先輩？ジョーが、僕が先輩です。おじさんです。ジョーさん、ゆうきちくん、おーもちゃんっていう。めっちゃあっちでもカメラ回ってるよ。ね、でこういう感じでだいたい3分ぐらい食べるっていう感じですね。おーもちゃんの、おーもちゃんがやってる。ジョーさんの話しよう。え、ジョーさんの話しよう。ここの場所の宣伝しようっていう話じゃなかった？あ、行っちゃった。せっかく来てくれたし。そうだよね、うん、ジョーさんは今日はじゃあね、このあのハロー湘南。そうですね、うん、ハロー湘南っていう場所で、まあ、インド映画を。そう、ハロー湘南っていう場所でインド映画を見ました。そう、見て、今こうやって今こうやってる。ジョーさんは何が得意なおっさんなんですか？僕は、仕事はプログラムとか結構理系なことも得意だったりするんですが、実は小説を書いたり。小説書いちゃう。もう小説が得意なおっさんなんだね。そうなんです。かわいい。で、今日は、ね、ありがとうございます。今日はね、一緒に見たそのきっとうまくいくきっとうまくいく。すごくやっぱり良かったです。良かったです、ね。やっぱインスピレーション受けちゃって、なんかこうこれから創作しちゃったりそうです、ね、しちゃうんですよね。しちゃうと思います。かわいい。ありがとうございます。で、なんか結構ね、人生で迷ったりする時がある人も見てほしい映画でしたね、今日。そうですね、うん、人生が迷った時は、バーフバリ。あ、違う、きっとうまくいく。きっとうまくいく、そうでしたね。でもなんか複雑な映画でしたね。複雑な映画でしたね。そう、うん、なんか映画ね、これね、すごくいいイベントで、あの映画をみんなで見てで、カレーのホットサンドを食べる、そこですねっていう、あのデブイベントなわけです。デブフェス。デブですね。ももちゃんデブフェス好きだよね、うん、肉フェスね。そうそう、あ、ね、あの映画を見て、それに関わるものを食うっていう、うん、そういうイベント。カレー出てこなかったけどね。まあインドだからね。出てきたよ、めっちゃ持ってたじゃん、途中で。あの結婚式に行った時にさ、めっちゃ あれカレーだよ。これ絶対カレーだと思う。カレーであってほしい。すごかったもんだって、これパイみたいな、ね、大盛りでやってた。大盛りだったよね。あっという間に4分、うん、あの大盛りのやつ食べたかった。あれ美味しそうじゃなかった？あのこうやってこうカレーこうアロームで作ろう。ビュッフェでさ、アロームでね、食べて踊ってね。そうですね。で、ジョーさんまた多分出てくれると思うんで。わかんないけど、出るかもしれない。あの会社のコンプライアンスとかが大丈夫だよ。これは大丈夫なのかっていう話もありますよね。これ生じゃないよね。生じゃないです、今撮ってるだけです。でもあの編集しないよ。マジですか。うん、コンプライアンスまずかったら出さない。あのコンプライアンスがまずかったら謝る。謝る。ごめん。切れちゃった。ん？切れてないです。
長さん、じゃあ何か一言。そうですね、じゃあ本当にあの近崎という場所で、あの、まあ、今日きっとうまくすごくいい映画なので、いい映画、うん、まあ、ちょっと検索してみて、なんか気になったら見てもらったらいい、きっとうまくいくっていう映画ね、うんうん、きっとうまく検索できると思います。多分前向きになれると思う。前向き、でも前向きになった。頑張ろう、ね、頑張りましょう。おっさんは人生が辛いからね。チャンネル登録者数5万、5万、今何万人？33万人。あ、33人。まあきっとうまくいくっていうことで、きっとうまくいくでしょう。じゃあ皆さん、日曜日の午後、楽しんでください。お過ごしください。おっさんチャンネルでした。またね。最後必ず